神の愛する兄弟姉妹の皆様、明けましておめでとうございます。今年もよろしくお願い申し上げます。マリア様の祝日にあたって新しい話をしたいと思います。モーセの時代から神の民を祝福するために毎年エルサレムの大祭司が唱えている祈りを今、第一の朗読をとして私たちは聞きました。また、アシジの聖フランシスコは、兄弟レオを祝福したとき、同じ言葉を借りていました。この祝福を受ける人が、神の御顔からほとばしる光で包まれ、照らされ、変容されるようにという恵みを願っています。心の中にあるものを人の顔はいつも表し、それによってその人が誰であるかを示します。神が私たちにご自分の心とともにご自分の御顔を表されるように、あらゆる時代の人々は切に願っています。というのも、そのことから神をもっと親しく知ることができるからです。聖書の支援は絶えず、主よあなたの顔を示してください。どうして隠れているでしょうかと言っています。聖パウロはガラテヤの信徒への手紙の中で、時が満ちるとき、神の顔の光が現れたと書いてあります。その光は、イエスの人間としての顔に現れました。私を見た者は、父を見たとイエスは証ししました。父なる神の光は、イエスの顔に見受けられますが、イエスの弟子となった者、私たちの顔にも、またその同じ光が見つけられています。ということを忘れないでください。あなたを見た人がキリストを見る。さらに、神の御言葉の光を自分の心に持つ者、またその言葉を口で宣言する者も、光の子、神の御顔となります。そういうことも忘れないでください。光り輝く者として、この世では生きていかなければなりませんからです。ベツレヘムの羊飼いたちは、会話桶の中に寝る子供のうちに、神の御顔であるイエスを礼拝しました。イエスこそは世の光です。幼いイエスの近くにおられるマリアは、イエスの顔の光を自分の心に収めます。そして、イエスについて言われた言葉を静かに思い巡らします。マリアはいつも素朴な喜びを持って受けた神の光を自分のうちに守ろうとしています。神の特別な恵みにより、マリアは神の母となりました。しかし、マリアはその珍しい恵みを毎日、信仰と謙遜のうちに体験し、それを受け止めました。私たちも信徒となった、信者になった恵みを体験し、それを受け止めましょう。心の中で。すべての信じる人の模範となったマリアは、世の光であり、
神の面影であるキリストへ向かう道を私たちに示しています。イエスがすべての祝福の泉です。そのことを恵みに満ちたマリアは私たちに教えています。今年も母マリアの保護のもとで教え導かれて、私たちはますます神の光を浴びることができるように希望します。母マリアの祭日に新しい年を始まるのはとても良いことです。今年も母マリアと共に日ごとに光の中に神の光を見ることを学びたいと思います。羊飼いたちは神を褒めたたえて賛美しながら帰っていきました。これこそ私たちが日ごとに行うことです。いつどこでも神に感謝を捧げることは誠に尊い大切な務めですと、ミサの典礼は思い起こさせます。賛美と感謝によって私たちの上に神の祝福が豊かに注がれるからです。新しい年が私たちに何をもたらすか全く知りませんが、神の慈しみの手に完全に委ねましょう。インマニュエルである神は私と共におられるので、いかなる疑いもなく、この年は聖なる年となり、とても良い年です。ですから、母マリアと共にこの新年のために神に感謝しましょう。イエスのすぐそばで母マリアと手を合わせて、神への命の道であるこの新しい年を聖霊の喜びのうちに安心して歩み続けましょう。私たちの主イエス・キリストによって